山側から来ると、ここがホットドッグ屋さんです。今からもう店じまいされてますね。売り切れのようです。ジェットスキーやっとる。ジェットスキーいいなぁ。左手、これが岡山県三大合戦のうちの一つ。左手でかいファースよ。中足がで、さっきのところは川と川との合流点なんで、すごいでかい。まだ中流、中流かな。もっと軽いったらでかいです。高校の時には高橋川でも泳ぎましたよ。何回か。高梨川もあったんですね。なかなか取らしゃへんけど、これがね、高橋の市内ですわ。ほんまこじんまりとした、どっちがいいんかな。で、この真正面に見える山が蛾牛山っていって備中松山城があるんです。お城がこの辺に見える。見てかこない。で、まあパチンコする人はパチスロか、ここがエンドレスって言って、あの山佐の直営店。まあこの辺はもう私の高校時代の青春の思い出の場所です。屋根がちょっと見えてるくらいかな。これが備中松山城、蛾牛山正面ですね。この山の下で3年間過ごしました。岡山県立高橋高等学校も見えてないな。懐かしいですね。この右側の
あるのが、私の母校ですね。この山の下で3年間過ごしました。岡山県立高橋高等学校。懐かしいですね。それでは、高橋城どっちの方が電池がないんで、とりあえず新町 TV の動画をお送りしました。また次の動画でお会いしましょう。はい、さっぱりしてきました。内風呂と室内風呂と両方入ってきました。ちょっとね、このタオル持ってきてなかったんで、湿気が痛かったんですけど、まあ気持ちよかったですね。この辺は温泉場ですね。